続きましては第4番目、ソニャ・ドーレスさん、よろしくお願いします。あとは自分の参加してください。それではソニャ・ドーレスさんです。よろしくお願いします。今日ですね、ちょっと後ろ姿がイリスさんにそっくりな、もう一人マッコさんっていう女性の方と3人でこうやってます。で、今日は彼女ちょっとクラシックの歌手なので、そっちの方行っちゃったので、ちょっと後ろ姿がそっくりで、そう、ひげの生えてる方にちょっとお願いしました。それで、今日はソニア・ドーレスなんですが、イリチ・モンテシーノさんです。なので、ソニャ・モンテということで演奏したいと思います。よろしくお願いします。1曲目はイリスさんの、作曲です。アンデスの炎と旅人の、メドレーで演奏したいと思います。よろしくお願いします。
今日はインスタにそのマキコさんの代わりを歌ってもらおうと思います。とっても声が大きいので引っ張られて私は多分ヘロヘロになると思いますが、小山さんの歌姫なんですが、小山さんの美声をどうかお聴きください。人に大丈夫です、大丈夫です。はい、ありがとうございます。プレッシャー？プレッシャー？大丈夫です。エリさんはちょっと小さめの
ひばりの曲です。これもですね、エリスさんとちょっとケーナの二重奏頑張ります。こっちが頑張りますけど、そうとっても心配なんですが、ドキドキしながらやってみます。今小山さんがピヨピヨやってくれてるのはこれひばりのつもりです。ひばりに聞こえますか？
しいですね、大きい新聞やっぱり。ありがとうございます。じゃあ片付けないでまだ使う？いや、もうつかないかな。はい、次はですね、これもまためったに私たちのグループではないことなんですが、いつもゲームをしていただいている小山さんなんですが、今日はイリスさんがいらっしゃるので、今日は彼女に吹いてもらおうと思います。とてもレアなので耳を澄まして聞いてあげてください。シパシという曲なんですが、なかなかちょっとミステリアスな雰囲気のね、掛け合い、チャランゴとケーナの掛け合いで途中でボンボが邪魔しに入ってくるという愛憎劇を歌った曲みたいなんですけど、ちょっとそうさっき言ったようにレアなことなのでですね、テンパってどこにいるか分かんなくなっちゃうことがあるんですが、時間内には終わらせるようにします。
タイトルだとあれば使います最後の曲です。ワワくんマオパ、好きな方いらっしゃいますか？お、後ろでキャラさあどうぞ。いらしてください。ありがとうございます。これは元気な曲です。そうです。とっても元気な曲なんですけど、もともと歌がある曲です。で、何かインストゥルメンタルバージョン何かないのかなとアレンジして作ったバージョンです。インストゥルメンタルバージョンのマラクマワできれば手拍子で参加してください。よろしくお願いします。